世界100億人の数少ないからファンの皆さんおはようございます。世界10億人のファンに近づいたから西井です。そう、どこで感じたんですかね、それ、ちゃんと昨日の目標達成できたところだね。あ、素晴らしい、うん、10月11日なんですけど、今日は移動日です。はいはい、うん、まあ、ちょっと雨降ってるんですけどね、うん、まあこれで待ってって言ったらさらに台風が近づいてくるんでね。そうなんだよね行くしかないですね。うん、はい、しょうがないね。まあ、うん、今ね、幸いにもちょっとね、小雨になってきたからね。そうですね、行けそうだね。はい、で、福島向かうんですけど、まあ最初の3日間ぐらいはね、あ、まあ、台風っていうのもあるし、うん、多分稼働はしないかなと思うんですけど、うん、はい、まあ台風とかでもできることは無限にあるのでね、うん、そうね、はい、うん、楽しみにできることやっていきましょう。はい、はい、うん、僕はその間多分ひたすら動画編集ですね、多分ね。今結構何本かありますもんね。うん、溜、うん、まってる。パチンコの方はね、うん、うん、2人で言ってるから、ね、結構長いですからね。そうなんだ。この間のね、ホットエイトとかなんだって1時間ぐらいあると思うんですよ、うん、尺。そうですね、うん、でも打ってて結構楽しいんですから、そうそうそう、見せたいのはありますね。そうだね、うん、楽しみにしてください。はい、うん、頑張ってくれます。はい、頑張ります。僕はドラクエウォークを頑張ります。おい、それ俺そっちか、うん、はい、感じで、うん、じゃあ出発しましょう。はい、行ってきます。いい大人が頼んでますよ、このいちごミルクなんて。びっくりドンキーでうめえんだからマジで。いや、うまくないでしょ。高校生ぐらいからずっと飲んでる。いやいやいや、もうがさ、小学校までしといてくださいよ、そんな。いや、違う、もう全国のね、いちごミルクファンに謝ってるやつもうね、なんかもうアマトなんですよ、僕動画なの、これ、うん、動画なんですよ、アマトなわけですよ、はい、でね、いろんな場所行って、こう甘そうなやつ飲むんですけど、うん、ここのいちごミルクだけは、うん、本当に濃厚濃厚、うん、見て、果肉、あ、見て、果肉とかたっぷりやな、うん、混ぜるとこうなっちゃってる。はい、こんなうまいんだ。いやいや、そうですか。うまい、めっちゃうまい。やったらビックリドンキー入りたがってましたけど、これを飲みたいがためみたいなところはですか。そう、もうビックリドンキーの看板を見るたんびにこいつが脳裏に血がつくの、うん、あ、いちごミルク飲みたいなで、パインハンバーグ食べたいなってなる。ビックリドンキーといえばハンバーグってこっちなんですね。うん、そうそう、こっち、どっちかというとこっち。これもすごい感動したんだよね。果肉が詰まっちゃった。果肉詰まっちゃった。うまい。うまい。最高だよ。なんだこれ。何が入ってんだろうな。マジでうまい。いや、よかった。もうなんて説明したらいいんだろう。もうね、飲んだら必ず飲んでほしい。うん、あのね、濃厚って言ったけど、うん、甘いんだよ、甘いんだけど、しつこくないの、甘さが。お、いちご、いちご、いちご、すごい、いちご、すごい、おーみたいなってなんというか、練乳っぽい甘さがちょっとちょろってきて、うん、ベースは牛乳みたいな。こんなんでも家で作れるでしょ、だって簡単に。いや、作れないよ。いや、バカにしてるでしょ。いやいや、作れないからどうすんの。いちごぐちゃぐちゃってやって、うん、って言って練乳と牛乳入れればいいだけじゃない。そうだって350の価値あるのかな、これ。あるあるある。もうね、飲んでもらえんで、君飲みますか。うん、混ぜなかった。はい、回しました。え、飲んでみますか。これ、うん、一回潰せばいいですか。そうそうそう、一回ちゃんと混ぜて。そうね、下に。あ、潰れてはいるから、まあ、あと混ぜるだけだ。混ぜて、うん、そういう優しい仕様になってるからね。そんな子供だけでしょ、だって美味しいっていうの。いやいや、そんなことねえから、飲んでみ。果肉詰まっちゃった。これ果肉詰まっちゃったパターンなんだからね。飲めてる。うまーうまい。なんだこのうまさは。なんだこのうまさは。もういいわ。
はい。おいしいおいしい。どうもこんばんは。はい、どうもこんばんは。10月11日の報告です。はい。今日はまあ移動日だったんですけど、うん、まあ、台風が近づいてて雨にも濡れるかなと思ったんですけど、ちょうどね、うん、タイミングよく、あ、そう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 、濡れずに来れて、うん、恵まれたね。よかったですね。うん、はい。だから雨だからもうすぐ宿行って休もうかなと思ったんですけど、うん、まあ明日が台風なんでね、移動もできないと思うので、まあ行けるだけ行こうってことで、まあ、10店舗ぐらいホールチェックをしてきました。うんうんうん、はい。でホールチェックを福島に入ってしたんですけど、うん、まあ感想的には、まあ、僕が見た感じ結構良かったですね。うん、うん、はい、良かったしてました。宮城行って30店舗ぐらい見て、あんまり、いや、どうも厳しいなっていう感じだったんですけど、うん、10店舗中、2人で話し合ってるんですけど、6店舗ぐらいは売ってるんじゃないかなと、うん、いうようなお店があったので、うん、今後かなりね、うん、良さそうな感じはしております。ね、それ、うん、さ、初めてのホールチェックだったから、全然、うん、なんか、釘が、あ、これ開いてるかなって。これ閉まってるねとか、うんうん、そんな感じだったんだけど、はい、だからまあ交換率とか、うん、まあ、ちょだまができるとか、それ全く分かんないから、うんうん、なんか勉強になったね、今日は一緒に。あ、そうですか、うん、今日そうそう、西村さんが一緒についてきてくれて、最初の3店舗はまあ僕が先陣で行って、あの見て、あのこう思ったとか、うん、感想言って、うん、まあ、ホールチェックというのはこういう風にしましょうとか、うん、まあ、簡単にあの釘はこう見たりですよっていうのを説明したんですけど、うんうん、まあ、釘こう見たりですよっていうのは、うん、ただ単にへそ開いてるか開いてないかですよぐらいしか言ってないですけど、まあ、そこしかねこれへそ開いてるねとか、うん、まあ、そこ基本なんでね、へそをまず見るっていうのが。そうですね、はい、うん、なんかあるんでしょ、あの道釘とか風車の上とか。ああ、そうですね、ちょろちょろって言ってたけど。ああ、そうですね、まあまあ、そこもそうなんですけど、やっぱりへそを中心にね、うん、うん、あの調節するお店が多いんで、うん、はい、まあ、だんだんと慣れていって他もっていう感じで、うん、十分だと思います、はい、僕もまあへそ見て、あの、まあ、閉まったら他の釘とか別に一時的にチェックするタイプではないので、うん、うん、はい、そうか、そういうこと、そういうことをやる人もいるのか、全部の釘一個一個ちゃんと見てみる人もいるわけか、うん、そうですね、多分、うん、まあ、そう、人それぞれかな、うん、マンション久保田さんとかは多分そのくらい、マンション久保田さん知ってますよ、ね、知らないですか、マンション久保田さん。すみません、はい、いいともの元青年隊で、もうなんかパチンコめちゃくちゃ好きすぎて、うん、まあ、そっちの業界に行ってっていう、結構へー、うん、YouTube とかでも結構動画上げてて、はい、はい、釘の読み方はめちゃくちゃうまいですね。あ、そうなんだ、はい、よっぽど好きなの。釘の読み方がうまい、批判するようなこと言っちゃいけないかもしれないけど、うん、釘の読み方がうまいですけど、技術レベルはめちゃくちゃ低いなって、正直僕は、うん、あの YouTube とか見てて、叩かれるよ、もう。いやいやいや、からこう、聞けってなるよ、めちゃくちゃ好きなんですけど、でも面白いんですよ、見てて、YouTube の動画。うんうん、とか、なんか、睨んできてるのに、ちょっと、あの打ちこぼしちゃったりとか。ああ、はいはいはい。まあ、これは別にどうでもいいんですけど、リンケージレバーをずっとリンかけリンかけって、ね、なるほどね、そういうところもちょこちょこあるわけ、ちょっと可愛い、可愛い部分もある。そうね、うん、だから愛されキャラなんですよね。そうですよね、うん、うん、見てみよう。まあ何でしたっけ、台風の話知ってましたっけホールチェックして雨打たれなかったね、はい、ああ、うん、はい、まあね、明日多分台風だと思うので、うん、はい、西野さんが編集作業頑張ってくれると思いますんで、うん、まさか晩までやりますよ、明日。言いましたね、言ったよ、言ったよ、はい、やることです。いいですね、はい、多分暇だしな、ね、じゃあ僕は温泉に行こうかな。なんでだよ台風で休みだよあんなの、はい、まあ、知ってます皆さん、仙台の最後の何、それやらないで、それはやらないで、こんくらい締めたいと思います、ね、ありがとうございました、はい、チャンネル登録してんだ